種から多肉味噌プです。今年の6月、だんだん気温が上がる梅雨前に撒いた種たちがかなり個性が出てきました。小さく成長がゆっくりなものからしっかりと特徴の出てきたもの、様々です。いくつか選んで、そのそれぞれの大きさに応じた植え替えをしていこうと思います。みっちみちで可愛いですね。ぎゅうぎゅうでもう仲良し感満載です。植え替えで引き離すのがかわいそうですけど植え替えます。みっちみちなこちらを植え替えます。一ポットだけポツンと小さいものがありますね。こちらも植え替えていきます。もう一つこのお隣のポット、同じ時期に撒いた種たちがこんなに差が出ています。大きなものは順調に育ったことと、この個体たちが大きくなりやすく丈夫な個体であること、逆に同じ品種でも小さな個体は成長がゆっくりめです。こちらは全体的に優劣なく順調に育ち、だいたいこの程度の大きさです。こちらはなかなか成長が難航しています。苔などによる被害で成長を阻害されていますので、植え替えたいと思います。立派になりましたね。と分けていきます。すごい、カメラを寄せるとめちゃくちゃ大きく見えます。メキシカンジャイアント交配は何を交配してもメキシカンジャイアント。これから先、月影ならではの美しさがもし現れれば、魅力がぐっと増していくと思います。楽しみですね。あ、真ん中は特に大きいです。もうちょっと一人前のようにも見えます。かなり立派なサイズですので、こちらはもうハイゴールドに植えていこうと思います。そしてすごい、もうほんとあとちょっとでポットいっぱいになってくれそうです。表情はまだ幼いんですけどね、大きさは一人前になりつつあります。続いてはエレイン×ロメオルビン。わあ、仲良しです。手に手を取り合って一緒に大きくなっていこうねって言ってますね。私ももうこのまま育ててみようかなとちょっと揺れ動きます。ただこの子たちには未来がある。想像を超えるような美しい交配内になってくれる可能性を秘めています。というかもうちらっと見えています。ということで一つずつ分けていこうと思います。卒業式です。めちゃくちゃ可愛いです。この葉のところどころ赤みがさしてますね。よし、大きくなってくれてありがとうという感じですね。かわいい。こう一つずつこう外していきますね。ちょっと葉っぱが取れやすい、これも取れそう。ただもうこのくらい立派な大きさになってくれれば葉差しもできるので、多少葉が取れても大丈夫です。ピンセットを使っても良かったですね。大きいのが取れました。かわいい。細かいところはピンセットを使って、何個かついてきましたね。一つずつ分けていきます。
そんな大きな苗の足元にはまだまだ双葉の小さい苗もいます。こちらはこちらでまた植え替えておきます。こちらの土は細かめの培養土です。ふるってあります。こちらにあらかじめ穴を開けておくと植えやすいですね。ここにスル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 、こんな感じです。こちらもスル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 、かわいい、とてもかわいい。はい、なるべく根を切らないように植えていきます。すごい、4つ1ポットに植えたんですが、あっという間にみちみちになるかもしれないですね。そうなったらまた植え替えです。はい、今はまだ特徴の片鱗しか見えませんが、おそらく優しく愛嬌があり情熱的な炎のような多肉になってくれるんじゃないかなと願っています。答え合わせは1年後かな。続いてはこちら、ヒアリナ×エボニーです。もう何か異常があって成長できていないっていう感じです。そんな時は反省を込めて、より丁寧に愛情を込めて植え替えていきます。こちらはピートモスにボラ土の再利用を混ぜて、とにかく細かく保水力高めの土にしておきました。上に赤玉土の一番小さい再利用を引いています。ふかふかのお家が用意できましたので植え替えていきます。ちょっとだけ穴を開けておきます。そして丁寧に、こちらもですね、やっぱりあまり根を切らないように相当植え替えます。切れても大丈夫なんですけどね、すぐ根は生えてきてくれるんですが、こんな感じです。おそらくこの植え替えで成長を再開してくれるんじゃないでしょうか。小さいですけど、もう本葉も出ていますし、可愛い顔をしています。もうほぼ双葉のような苗もありますね。苔の影響でちょっと成長ができなかったのかなと思います。もう少し早く植え替えてあげたらよかったですね。反省です。こちらのヒアリナ×エボニー、どちらもふっくらした多肉です。ふっくらした中にエボニーの鋭い爪が出てきたらと考えると、かわいい、かっこいい感じになると思います。相乗効果ですね。ヒアリナはエレガンス系ですので、しっかりとした爪というよりは上品な爪とエッジが出てくるんじゃないでしょうか。よし、はい、植え替えました。こちらは2号ポットに一苗で植え替えました。こちらはまだ栄養価のかなり高い土に4つ植えました。すぐこうみちみちになりそうですね。最後はこちら、小さいのでたくさん植えました。それぞれの生育過程に合った植え替えをすることにより順調な成長が見込めます。ということで、小さな苗たちを植え替えてみました。春巻きといっても2月から6月くらいまで様々です。特に寒い時期でも発芽させることのできる環境が整っている方はもうかなり大きな株になっていると思います。それぞれ
環境が異なるので、苗の成長速度は気にせず楽しんでいきましょう。節目節目の作業はいつだって感慨深いものですね。皆さんの多肉がきれいに育ちますように。いやー、植え替えいつやっても楽しいですね。今日はこちらでやっていこうと思います。せーの、ヒューミリヤクルトもはや説明の必要なし。どうですか皆さん、ヤクルトは最近いつお飲みになられましたか？私は久しぶりのヤクルトです。でも不思議、お味ははっきり覚えております。それではこれをペリペリっと残していただきます。これこれ、記憶と現実が 100% 一致。こんなことありますか？まろやかでほんのりミルキーでヨーグルティー、すべて足してヤクルティー。はっ、これはまさにヒューミリス。ヒューミリス、甘く優しいフォルムにまろやかでミルキーでヨーグルティー、すべて足してヒューミリティー。